頑張ります。頑張ります。お伝えするためにこんなところにちょっと怪しい金のボックスがあるのでちょっと引いてみたいと思います。見るからに怪しいぞ。ちょっとしか行ってない。えいっやばい壊したごめんなさい。このえっユミエール天使版、打天使版の魅力を自分しか知らない情報を交えて解説。何それ。はい、まず天使版の、まあ、自分しか知らない情報というか、あの PV 撮影の時に、なんかそれぞれメンバー半分とかに分かれて前でイエーイってやる人と後ろでボールをポンポン飛ばす人がいたんですけど、私あれで誰よりも目立ってやろうと思って結構本当にボール振り回したりすごい高く上げたりしてたのに全然映ってませんでした。打天使版、いや自分しか知らなくないけど言いたいことがある。いやこれ多分 PV 撮影したメンバー普通に知ってると思うんですけど、あの羽がたくさん降ってくる PV だったんですけど、それのなんかダジャレを思いついちゃって、あの迷う心を羽乗っけてって言ってリカさんの頭に羽を乗っけて遊んでました。すいません。みんな知ってる。もうやだ、ごめんなさいリカさん。くだらない。はい、明日もカウントダウン動画続きますのでお楽しみに。